兵庫県尼崎市でナンバーワンのラーメン屋、兵庫県尼崎市で一番うまいと言われているラーメン屋です。豚骨ラーメンのお店みたいだ。ここのお店本当にすごいんだ。なんと1000店以上のラーメン屋が参加した大会で見事にナンバーワンになったお店だ。なので尼崎ナンバーワンではなくそれ以上かもしれない。営業はお昼のみらしい。魚、豚骨ラーメンもあるよ。どちらが美味しいのだろうか。この前動画で紹介した中華そば一連のお店、より美味しいのだろうか。こちらは住職限定メニューです。失礼しました、お店の名前です。豚の星。このお店のすぐ近くに3匹の子豚って名前のお店もあるんだ。カツ丼、東丼が美味しい。カツ丼セットが人気のお店もあるんだ。お店の名前が吉野です。豚の星のお店の近くにあるよ。豚の星は JR 尼崎駅から徒歩10分くらいです。お昼のみの営業みたいなので忘れないように。あとそれと JR 尼崎駅は JR 大阪駅から電車で10分くらいで行けるよ。